して離れる。残り15、決めきれるか遠藤来輝。地元での勝利をものにできるか。残り10秒、右の膝。さあシバーディンもフラフラになりながらもまだパンチを繰り出していく。すごい。遠藤の回転、ここで一本だ。いやいや、ザーシバーディン。ザーシバーディンもそこ来ますか。ノリノリですね、ザーシバーディン。そこ来ますかという、キャラとしてはもう、いいキャラ持ってますね。ケージの上で抱きしめ合っていいですね。まあ試合終わったらノーサイドですからね。赤遠藤、遠藤来輝。ジャッジ松宮、赤遠藤、よって勝者元 PFC バンタム級王者、北海道が育てた遠藤来輝。ついにライジン2度目の登場で初勝利を挙げました。ザーシバーディンを3対0判定で下しています。